県によりますと、怪我人や建物への被害はないものの、これまでに山林10万平方メートル以上が燃えたということです。また、広報では周辺の放射作業により、今日は午後に雨が降り、勢いが弱まっている。鎮火には至らず、県や自衛隊は日没まで消火活動を続ける予定です。AP 通信によりますと、5つの州全体での死者は少なくとも10人に上り、さらに2人が行方不明になっているということです。現地では停電など交通にも影響が出ていて、当局は被災者の救助を急いでいます。続いてはこちらです。全国のご
当地プリンが集められたイベント中継です。1位